ャンプに、行ってこようと思うんで、この間言ってた焚き火台のレビューちょっとさせてもらいますんで、じゃあ後ほど。この環境かな。そうですね、到着。今日こういうところで泊まることになりましたね。あとはこんな感じです。トイレはそこで、今日ね完全に僕らだけなんで、騒ぎ放題ということで。一応ね、こっちの方で薪割って、で、このピラミッドグリルコンパクトにで、今焚き火始めてみたんですけど、炭は集めた薪はそこそこ、こんな感じでちょっと短めにやっぱ折らないと、炎が立たないというか、形状からしてやっぱそんな形になるんで、ただみんなでワイワイ囲むとかだったらもっと大きいのじゃないとあれなんですけど、2人とか3人でやる分にも十分かなっていう感じがします。燃え方も悪くないですし、ただちょっとあんまり薪が入らないんで、短めに折るとかそういった作業が必要になるんで、そんな長い薪だとその辺が結構大変かなっていう感じはするんですけど、焚き火台っていうよりはバーベキューやっぱ今後になっちゃうのかな。ただこんな感じの形とか友達とちょっと大きいグリルで焚き火しながら、キャンプ楽しんでいこうと思いますので、燃やし始めて5分ぐらい料理なんですけども、薪足さないといけないんで、やっぱ薪くべるのが大変ですからね。最後ここの温泉入って帰ろうと思います。すごいいい匂いですね、温泉の匂いが。長者温泉だっけ？長者温泉。いいね。めっちゃいいです。